皆さんこんにちは、どこぞキャンパーズの岡と申します。今日は初めての、テントを設営していきたいと思います。今日のテントなんですけれども、こちらのハウスフィールドというテントで、ダブルウォールの、テントと聞いております。ちょっと、借り物なんですけれども、頑張って建てていきます。で、他のメンバーが、立っている3つのテントより、暖かいという特徴を聞いております。これから立っていきたいと思いますので、どうぞご覧ください。頑張ります。はい、初めてながらにしてが、ですけれども完成いたしました。こちらなんですけども、まあ、道具とか使わずに、はい、手軽にできるテントだなっていう印象ですね。どうでした、初めて立ててみた感想的には。立てやすかったですか？そうですね、もう力とかも全然入れずに、結構時間も、まあ、かかってないかなっていう印象ですね。はい、あとこの下もちゃんと靴脱いで入れたりするんで、なんかすごく家っていうか、なんていうか家感がありますね。そうですね、あとこのダブルウォールっていうので、この2つあるので、まあちょっと中さっき入ってみたんですけども、まああったかいっていう感じはすごく印象があります。はい、初めてながらですけど、ちゃんと、立てることができました。皆さんもテント、チャレンジしていってみてください。次の動画もお楽しみください。ではまた。次の動画でお会いしましょう。どうぞ。あ、もう一回。ではまた。